線ドアが閉まります。ご注意ください。足元にご注意ください。
十条金座。これ12列の中に大田和美、村上明俊、山本君、小原氏、北家、下川、3号艇、石山署、4号艇、上田浩二。何度もですね、人生がある。大田家族の学校時期、唯一必要な仕事ができるわけですよ。風が冷たくてさ、まだまだ寒いけどね、ちょっと違うんだよ。すごい。写真はなんかあっという間だよこれ。平成天皇がさ、ね、美智子さんと結婚して。あ、そう。うん。バラじゃなくて。多分そんなに映ってないだろうから川口あたりにいるかもしれない。一回結婚して失敗して2度目の再婚だから。あ、そうなの。だから一等最初に俺結婚した時に俺に堂々と言ってきたわけだよ。パパ結婚式にね出てくれってさ。それで俺は言ったの。どうでだ。軽いじゃん。俺言ったの。俺思ったよやっぱり。それ案の定だよ。そうしていたらお姉ちゃんの図書がいっぱい置いたんじゃない。移動させてるっていうのは心理学のね、みんなこんな本うちに置いててもしょうがないから聞いてたんだよ。そう見てみる。
あ